さあ、さて、はい、こういろいろ見るとさ、はい、短期決戦が強いんだよね。そうですね。まあ、例えば日本シリーズも強いし、はい、交流戦も強いし、はい、で WBC も行って、はい、ものすごい成績残してきてるし、はい、だってキューバの選手なんか、はい、神みたいに思われてるわけでしょ。いやいやいや、それはもう話でっかくなってますから。いや、でっかくなってるけどさ、はい、グリエルとか来た時にさ、はい、お、ひとしがいるじゃんみたいな、はい、わってハグされてるみたいな、ね、はい、そうでしょ、はい、その短期決戦に強いさ、秘訣っていうのは何なの。まあ、バッターとかって、ね、配球読んだりとか、うん、ピッチャーの癖をこう、ね、見れる人とかいたりとか、まあ、そういう部分がいる選手もいるんですけど、うん、僕全くそれが逆にわからない人なんで。分からない人というか、分からない方がいいということか、それとも分かるんだったら分かりたい。分かるんだったら分かりたかったです、はい、で一時期こう先輩から教えてもらったというのがあったんですけど、その、まあ、ミーティング前とかにこの投手はこういう癖があるよとかよくあるじゃないですか。まああるよね、はい、まあ、例えばさ、はい、簡単に言えばこうやって上げるか肘がちょっと上がるか、簡単な、ね、癖を言えばね、はいはい、この手首がグローブか出るか出ないかとかね。だかそれをこう言われるんですけど、見てても全く分かんないです。あ、でこうだよ、いや分かんないです、これだよって言われても分かんないからもういいやと思って、うん、あとは万が一変化球の癖が出ました、なのにまっすぐが真ん中にズドンってきた時の後悔が僕嫌なんです、うん、まあ、まあだからもう打てる球が来たら、うわ、なんだっていう、割り切れる人はいいんですけど、そういうのがちょっと嫌だったんで、うん、まあ、あとはもう自分が見れないっていうのがあって、そういうのは見なくなりましたけど、あとはだからもう感覚的な問題ですよね、うん、もう打てる球っていうのは、簡単に考えたら、まあ、4割打者、テッド・ウィリアムス、最後、打ったじゃないですか、最後の4割打者、彼の最後の4割打った時の、打ってるところって言ったら、真ん中付近しかないんですよ。あっていうことは、真ん中付近にボールが来たのを、まあ、ちょっとでもタイミングずれてもいいから打てばヒットになる確率ってやっぱり高いんじゃないかなっていう考えが一つやっぱあって、だからその、まあ、いつでもこう僕は二段構えで待ってたんですけど、インハイの速いボールでこっちにあの遅いボールっていうような形でこういうふうに待ってたんですよ。だからインサイドに来たらくるっと回ればいいし、あとは遅れたらこっちで押せばいい感覚でずっと待ってたんで、一応だからその配球コースというのはピッチャーによってデータは頭の中に入れますけど、やっぱり打席の中ではピッチャーっていうのはその時の体調もそうだし、まあ、球速、球筋っていうのは違うから、打席に立ってみて1球投げてもらったら、まあ、そこでどういうふうな判断をするかっていうのをして、で打席に対応するっていうのはしました。でもその短期決戦がやっぱ好きなの、その緊張感みたいな。やっぱ短期になればなるほど緊張感っていうのは上がってくるじゃない。緊張感もやっぱ負けれないっていうのが、そうですね、そのなんですかね、ワクワク感っていうか、うん、まあ、そういうのはありましたね、うん、はい、やっぱりこう対戦ない、投手とか、うん、そういう、ね、選手に対してどういうふうに自分がアプローチできるのかなっていうのはありましたね、うん、どれだけの自分が今力あるんだっていうのは、自分を試すような感じ。そうですね、そういうのはありましたね、うん、でも WBC でさ、はい、活躍して、はい、チーム2冠だったじゃない、はい、ホームラン打点と、はい、外国人のピッチャーというのも好きだったの。そうですね、いや結構打ってましたね、あのシーズン中も。普通さ、はい、タイミングの取り方が違うっていうじゃない、はい、まあ、例えば日本のピッチャーだったら 1-2 の3で来るけど、はい、外国のピッチャーって 1-2 で来たりとかするっていうじゃない。そうですね、タイミングがあの早いので、取り方が違うでしょ。足の上げ方っていうの、幅っていうのはやっぱりありましたね。それは、はい、すぐ対応できた。それはあの当時の監督の、王監督に聞きました。王さんもやっぱり一本足で足を大きく上げるじゃないですか、うんうん、そういう外国人とかクイックとかの投手の時にはどういうふうに対応しますか、うん、っていうのを聞いたら、足の上げる幅を変えたんです、うん、少しあのこう大きく上げたのを小さくするとか、うんうん、そういうのをやってたっていうのを言われて、うん、まあ、あの大会入る前に練習とかやってたんですけど、でもうまくいかなくて、うん、結果も出なくてWBC の時の初戦の中国戦で、まあ、コーチ陣あのっていうのは常にこうバッティング見てるわけじゃないですか、うんうん、そしたら、まあ、あの谷繁さんが、うん、相手チーム、あの中日もいましたから、ずっと一番近くで見てる人なので、うん、ちょっとお前タイミング取るの遅いぞと、うんうん、もう自分がもう早いと思うぐらい早めにタイミング取って打ってみろって言って、自分が打席入る前に
東京ドーム一塁側の後ろ の、 あのスイングルームのところで指導を受けて入っていきなりホームランです。そこから僕あもうこれだったら打てるっていう感覚なんですよ。もう一回成功体験すると、はい、そこに乗っちゃうタイプなのね。まあその感覚がこう頭の中こう乗るなんていうんですかね、 あるっていうか、うん、あこれだったら大丈夫だっていう。よく試合っていうかシーズン入る前オープン戦とかこう試すときになかなかこう上がってこないってあるじゃないですか。ああるある。早くこう自分のバッティングがなんかこう上から降りてこないかなっていう、だそういうのがあってこれだったら打てるよっていうのが入ってきたらもうそこからもう全然大丈夫です。もう それが入ってくるとボールの見え方が変わってくるもんな、うん、全然違うです。もうスーッてきてもう全部見極めでもうはい打てます、はいこれボールとか全部もうできるっていう感じなんで、はい、でも WBC でさ、まあ、アメリカ行って、はい、アメリカの球場でプレーしたりとかするとやっぱメジャーに憧れたでしょ。はい、だからもうアメリカとのこう並んだじゃないですか。あの時はムチギターいたりグリフィーいたりクレメンスもいましたけど、スーパースターがあの時いたんで並んだ時にはちょっとこうファンのような気持ちにもなりました。そのメジャーに憧れる魅力というかさ、はい、うん、まあ今年も、まあ、沢村だとか、はい、菅野だとか、うん、いろんな人がこう行こうとしてるじゃない、はい、でもその魅力って何なのアメリカの。まずは見た目のかっこよさまずはそう。いやまあまあね、なんかこういやそれは大事だと思う。同じこうプレーをしてても華やかさがあるっていうか、うん、やはりこうまあ変な話日本で言うとまあ向こうもしっかり基本はしますよ、うん、形を正面で取って、うん、取ってから投げるとか内野手とかするじゃないですか。向こうはもう考え方がやっぱ違うんで、計算式になって一塁までこう到達するためのこの三角形をどれだけ速くするかっていうのを考えるわけですから、うん、だからもう、取ってから速く投げるというのはどうするかとか、うん、1歩目はどういうふうに前に行くとかそういうのを考えてやるからやっぱりこうスピード感が違うっていうか、うん、それを見てて僕も元内野手だったんで、うん、まあ、かっこいいなーっていう、こうホームランも豪快だしホームラン打った後のバットフリップとかもめっかユニフォームかっこいい。もうそこから入りました、うん、はい、でもお金の魅力も違うよね。全然違いますよね。倍ぐらい、まあ倍って言ったら怒られるかもわかんないけど、まあ、トラウトなんかもえあれ何年ですかね、400億以上ですからね、はい、契約が。それ生きるチャンスがあったよね。10年ですね。2010年かなんか2010年ですね、はい、10年リーグ優勝を久々にホークスでしてチームで、あの時はチーム3冠だったんですかね、うん、ホームランと4番打った時か4番も打ってました、はい、だからあのそうそうたるメンバーの中で4番だからな。そうですね、僕も4番打つとは思わなかったんですけどね。いやいやいや、はい、そんなことはないんですよ。だからもうそこでこう結果が出たっていうのがあったんで、まあ、年齢的にも最後のチャンスかなと思って FA をしましたけどね、あの時には。でなんで踏みとどまったの？あの優勝パレードの時にもともと違うオープンカーに乗るはずだった王会長が横に乗りまして、まあ、いろいろこう話したんですけど、まあ、え、どんな話をしたんだ？あの時どんな話したんだ？いや、メジャー行きたいって言ったよね、まあ、一緒にだからこう頑張っていこうっていうような話はしましたね。だからもう詳しい話をしなかったです。もうこう手振ってたんで、うん、で終わったその降りた時に当時の球団社長であったりとかっていうのがわざわざ来てくれて、まあ、ありがとうね、来年もよろしくねっていうような風なことをこうわざわざ来てくれて言ってくれて、なんかやっぱりこう温かい球団だなっていうのは思ったんですよね、はい、だから自分がこう行くっていうよりなんかこう求められてる感があると、やっぱ僕ってこう人のためにこうやろうと思うから、まあ、必要とされるとな、はい、だからそういう部分で、あ、もう僕はもう向こうに行くよりはここに残ってホークスのためにやった方がいいなと思ったんで、だからそのおかげで次の年日本一になりましたから、うん、はい、初めて日本一っていうのも経験できましたし、まあ、でもメジャーからは来てたの？来てましたね例えばどこ？あの時、いや、これはでも言えないですね。はい、数球団に来てましたけど、でも、まあ、西海岸か、年俸は落ちますよ。あ、もう、あ、そう、両方ありました。あ、そう、はい、だから第4外野手っていうような考えでっていうような感じでしたけど、でも憧れてたので、はい、まあ、行きたいなとは思ってましたけど、日本一も、ね、こう経験をしてよかったんですけど、まあ、現役も22年やりましたし、
まあでも今思えばやっぱり言っとけばよかったかなっていうちょっと後悔っていうかそうですね、悔いが残ってますね、はい、野球全体に対してはもうやりきった感はあるんですけど、でも引退して解説者になって、はい、キャンプとか行ってるもんね、はい、もう毎年行ってます、もう楽しくでしょうがない、もう楽しくでしょうがないです、いろんな選手とこう話していろんな技術を教わったりとか練習方法とか、まあ、まずもうファン目線で話聞いてます、うん、なるほど、はい、でもそのソフトバンクから DeNA に帰ってくるわけじゃない、はい、どうだった、ソフトバンク強い日本一になったりとかさ、うん、それだけウエイトトレーニングとかいろんな積み上げてきた、はい、もうそうそうたるメンバーがいる中から、はい、DeNA に帰ってきたわけだ、うん、その時ってどんな感じがした、まあでも当時僕がこう、まあ、6年間ホークスいましたけど、うん、その前とはやっぱこう僕知ってる選手もそこまでいなかったですし、うん、ちょっとこうカラーが変わったかなっていうのがありましたね、うん、だから当時球団の考えっていうのがファンサービスを主っていうのがあったじゃないですか、うんうん、まあね、まず覚えてもらえるか困るって、ね、だからその練習とかそういうものよりファンサービスをっていう考えだったら、うん、あれなんかちょっと違うなとは思ったんですけど、でもホークスでやってきたそのいいものっていうのを還元しようと思ったんで、うん、まあ、トレーニングっていうのを若い選手をこう連れて早朝からやったりとか、キャンプの時にやったりとか、まあそういう部分ではまあ練習とかも自分から率先して、まあ時間もそうですし、やるようにはしましたけどね。でも弱かったよな、最初 DeNA な。ジャイアンツに勝てないっていう話をしていましたからね、あの全然、はい。その DeNA がの解説って結構やってるじゃない。ええ。今足りないものって何？今足りないもの。うん、なんかいい選手はいるんだけどさ、はい、なんか今年でも4位とか、うん、まあ、怪我人がやっぱり多く出ちゃうっていうのと、まあ、僕も結構こう休んでた人間ではありますけど、うん、こんな簡単にみんな休むのっていうのもちょっと思っちゃうんです、うん、まあ、自分が言うのもなんなんですけど、うん、だからお前の場合は肋骨骨折とかさ肉離れとかさ、でかい明らかに休まなきゃいけないからね、ちょっと体調とかちょっとこう違和感でっていうので主力がこういなくなるっていうのがちょっともったいないかなとも思ってるのがありますね、うん、やっぱり気持ちがまだ育ってないのかな、そういうのもあるかもしれないですね、やっぱり、まあ、ホークスはもうみんなこう勝って当たり前っていうか、うん、日本一になって当たり前っていうか、みんなその気になってるんです、うん、だそこまで行ってないっていうことですよね、気持ちいいですとか、はい、出ててもやっぱりこう自分のことをやるのが精一杯っていうか、うん、そういうことがまたちょっとこう違うのかなと思いますけどね、ちょっと帰ってコーチやったら、いや教えることが僕無理ですよ、何がだよ、もう教えるっていうのは難しいなっていう、それは自分の目線を下げたら教えられると思うよ、そうですかね、それは人志の天才的な感性から教えると、はい、この人何言ってんのっていうことになるかもいやいやそんなもんないですよ、いやいや本当本当、まあでも、まあ、そういうオファーがあればですね、今のところないんで、いや本当にか、いやいや本当にやるか、今まだちょっとまだいいです、今ちょっとこう向こう行きたいんだよ、そうなんですよ、向こう行って何やりたいんだよ、アメリカ行って、アメリカ行って、まあ選手との交流もそうだし、やっぱり日本って向こうから入ってくるじゃないですか、うん、どういうものをやって体が変わってるとか、 MVP 取った選手ってどんな練習してるのかなっていうのをキャンプとかでも見れたりとか、で球団施設シーズン中も中とか見せてもらって、あ、こんな違うんだとか、そういうふうな発見とか驚きっていうのがなんか楽しいんですよ、まあ、例えば向こうからのコーチだとかさ、はい、即行きます、行く、即行きます、例えばキューバだったらどうする、もう神だから、キューバ行った、いやいや神じゃないですよ、キューバでも僕行ってみたいと思います、一、はい、回あの横浜にもキューバ の選手とか来たことがあって、うん、練習方法っていうのはこんな練習するんだ、うん、キャッチボールでも右足を前にして投げると、うん、でまあ、キャッチボールのとかはいろんな方向から投げると、うん、まあ、それは実戦に向けてやってるんだよっていう言われて、まあ、そういうふうな練習をしてるんだなとか、鉄球投げるとかやってるから、そういうのは見てみたいです、ね、日本はまださ固定観念があって、うん、ちょっと閉鎖的だよね、でもまたこう変わってきましたけどね、データとかそういうのがあって、うん、三鷹さんもそうですけど、いろんなことをこう発信してくれる解説者っていうか、うん、そういう目が肥えた人たちがやっぱいるから、うん、そういう選手たちレベルっていうのはちょっとこうまた変わってきたのかなと思ってますけどね、でもまだまだ変わってこなきゃいけないでしょ、どういうふうに変わるかじゃないですかね、うん、やっぱりそしたら入ればいい、そこから監督やるよ、いやもう監督自由にやれってもう好きにやってくれる、そうそう、あとはもうヘッドコーチに任せる、そうそうそう、はい。